泊まる大地のチャリできた。僕は今安中の磯部温泉に来ています。これが磯部温泉の地図です。ちなみに僕が今いるのがここですね、現在地で。この現在地すぐ近くに見えるのがこの足湯、まあ、ちょっと今日これ入っていきたいと思うんですけど、こう見てみると結構たくさんの、旅館やホテルがあることが分かりますね。有名なところだとホテル磯部ガーデン、ちょっと前によく CM でやってましたよね。下切りすずめのお宿ホテル磯部ガーデンの磯部ガーデンですね。結構ね、磯部ガーデンの前通ってきたんですけど、大きなホテルでした。あとは有名なところだと、そうですね、ここ磯部というと磯部せんべいですね。あとこう自分がおすすめというと、この愛妻橋とかね、結構いいですね。この、ちなみにこの磯部温泉は日本人であれば誰でも知ってるあのマークの発祥の地です。1661年に農民の土地争いの決着をつけるため、江戸幕府が出した文書で、そこに磯部温泉を表すマークに使われていたのが、この温泉のマークの元になったマークです。初代のマークは結構クラゲのような形してますね。日本で最初に使われた温泉マーク、ちょっと見てみたいと思います。それがこちらです。じゃじゃん、このマークが初代の、まあ、日本で一番最初に使われた温泉のマークです。これ磯部温泉を表してるみたいですね。まあちょっと今の温泉のマークに比べると、なんだろう、湯気が多くて、湯気の出てる量が多くて丸がもう一個多いんですけど、まあこれが後にあの日本の温泉マークになったと言われています。はい、ではせっかく磯部温泉に来たので足湯だけでも入ってみたいと思います。まだ時間が早いので、こう日帰り温泉はどこもやってないので、ちょっと足湯で温まっていきたいと思います。あー、結構温まりますね。磯部温泉の泉質はちょっと見てみましょう。この磯部温泉はすでに鎌倉時代には湧いていたと言われています。この磯部温泉、もともとは湯量がすごい少ない温泉だったんですけど、天保3年の浅間山の大噴火により湧出量がすごい増えたと言われています。今のような観光地、まあ、温泉地となったのは後にこう明治時代になってから新たな資本が入り、そこから整備されていったと言われています。はい、ということで磯部温泉の足湯楽しんできました。ぜひ群馬県に来た際には伊香保や草津など有名な温泉地もいいんですが、この浅間山の恵みである磯部温泉もぜひ楽しんでいってほしいです。それではまた会いましょう。さようなら。